はい、どうもケイジです。ドラゴンクエスト10前回の続きからやっていきたいと思います。で、オンラインモード2回目ということで、で、そうですね、左上の冒険ガイドに出ているように、今初期村のプクレット村というところにいるんですけども、そこを出て西にあるポープラ地方の賢者の隠れ家へ行こうということで、そこに向かいます。で、もちろんオンラインモード、オフラインモードの時は、レベル8ぐらいまで上がってたんですけど、オンラインモードはまた当然、体がまた別物になってるので、レベル1からのスタートということになります。で、そうですね、今から初めて外に出て、まあオフラインではなくオンラインの戦闘ということ、魔物もいるのでね、戦闘ということになります。で、前回お話ししましたけども、エンゼルスライムボーかぶってるので経験値は3倍入りますね。なのでレベルは、まあ、普通に、考えればもうサクサク上がっていくというような感じでしょうか。旅芸人だからホイミ使えるのかな。あ、新しい呪文覚えた。お、もうレベル上がった。あ、ホイミの呪文覚えたか、今覚えたか。ホイミって、あ、消費 MP2、 なるほど。で、戦う時にね、魔物に近づいていって、こうやって魔物上に黄色い今矢印出てるの分かりますかね。それで押せばその魔物が何者かということが分かりますですよ。スライムだ、ほぼ同格の相手だ。討伐中で1匹さっき倒したからね、1匹で、こっちもオムツッコリだ、ほぼ同格の相手だ。討伐数0匹とかね、でも分かるし、コマンド出して、左上にコマンド出して調べる。で、モンスターこうやってね、どのモンスターを調べるか選ぶことできますよ。こういうふうに調べることもできます。よし、倒した。はい、次のレベルまで5。あ、もうすぐレベル3になるね。早い早い。こうオフラインの時も話したけど、オンラインでもこうやって押す、敵を押すことができますよ、こうやってね。はい、レベル3に上がった。早い早い。で、冒険ガイド出てるようにプクレットの村を出て西にあるフォーポラ地方の賢者の隠れ家ということで、西ね、西ね、こっち、ちょこちょこ戦いながらね、レベルも上げたいのでちょこちょこ戦いながら行こうかね。
最初は何も考えずにこうやって攻撃だけねしてれば相手は倒せるんですけど、 HP 右下の方に今 HP が23になってて、MP が7なんですけども、HP が減ってきた時はちゃんとポイミとかでね、あ、さっき宝箱から拾った薬草もありますし、お、キラキラだ。オフラインと同じようにオンラインでももちろんこうやってキラキラがあるので拾って、丈夫な枝ね、あのオフラインの時のまだらクモ糸とかもそうでしたけど、今の丈夫な枝とかも普通にあの売ったりとかできますので、ね、ドラクエ10はなかなか金作が大変なので、お、柔らかい枝、金作が大変なので素材をもうほんとどんどん拾ってどんどん売ってみたいにした方がいいと思います。あんまり敵が、うん、そろそろレベル上がるのかな、まだそんなに戦ってないか、3になってから。あ、上がった、どんどん上がるねレベルが。次のレベルまで34、ポープラ地方なので左上から、スライムはもう一撃ぐらいで倒せるんじゃね？お、倒せた。よし。行こう行こう。プクリポ可愛いですよね。ほら。こうドラクエって結構なんか橋の向こうと、橋渡る前と橋渡った後じゃこうやって敵の種類が変わって。ガゼン強くなったりしますもんね。あ、ほぼ同格の相手か。よし、わ、2しか与えてない、4か。あ、1、あ、大丈夫だな。よし、経験値いくらだ。あ、経験値12プラス1、13。いいね、いいね、経験値。キラキラを拾いたいと思うんだが、ないね。次のレベルまで5、早っ。もうこれ倒したらレベル5じゃん。じゃあ、2匹来るのか、そう来たか、そう来たか、そう来たか。攻撃呪文はなかったかな。攻撃呪文なし。まあまあ大丈夫だね。でも OK。 あ、防御、防御、ただ丸くなっただけじゃん。よし、 OK。 はい、レベル5、早っ。
さあどんどん行こう、どんどん。で、どこに行くんだっけ？あ、エイドスのところか。賢者の隠れ家へ行こう。賢者の隠れ家、賢者の隠れ家あった。こっから南に行けばもうあるね、賢者の隠れ。なんかもうメインキャラの方では全然この辺に来ることがないので、なんか懐かしいな。プチアーノ、プチアーノン強いのかな、攻撃。おお、倒した。次のレベルまで22。あ、結構早く上がるな、レベル。本当サクサク上がるな。いや、っていうのも僕がメインキャラでやってた頃はエンゼルスライム棒とかまだなかったんですよ、なかったんですよ。なので最初の頃は本当地道にレベル上げようね。賢者の隠れ家、この辺の水辺になんかキラキラがあったような気がする。なかったっけ。スライムつむり、スライムつむりちょっと硬いもんな。攻撃当たるかな。あ、当たんね。1しか当たんね。あ、当たんね。ちょっとこれキャンセル。逃げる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 ときはですね、ある程度逃げると、ここに境界線があるの分かりますかね。境界線、境界線越えると戦いやめたね、逃げ切ることができますので。あったあった、キラキラが。はい、キラキラで、ここは賢者の隠れ家とね。入ります。結界が、やれやれ、この老いぼれの手をいつまでも煩わせよって。じゃがこのなんとかを地上へ出せばこの地は滅びる。今ひとたび封印させてもらうぞ。すげえすげえ、なんか知らんけどすんげえ技使いよる。この賢者エイドスは後からでも、で、後のストーリーの後の方でも、後っていうかバージョン3とかでも出てくるんですけど、こんな技使うところは初めて見たかもしれん。そこで何をしている、いたずらプクリポメが。この賢者エイドスの祠に勝手に入るなと何度言えばわかるのじゃ。ケイジはエイドスに連れられてその場を離れた。全くなりが小さいからといって隙間と見れば首を突っ込むプクリポはネズミと同じじゃ。えらい言われようやな、これ。あの結界の向こう側にはお前たちプクリポの頭では考えも及ばぬ大いなる災いが封印されておるのだ。
災いは触れたものすべてを滅ぼす。草木は枯れ、岩は崩れ去り、水は腐り、生き物も皆。お前は先ほど洞窟に入り込み、あの大いなる災いが吹き出すただ中を歩いてきたはずじゃな。しかしお前はこうして生きておる。とすればつまり、まさかお前もなのか。よかろう、先ほどの無礼は忘れよう。こんな人里と離れた隠れ家まで、はるばるわしを訪ねてきたのだ。何か頼み事があるのじゃろう。話してみるといい。この賢者エイドスはお前の力になってやろう。刑事、お前はこういうのだな。ルーラストーンをなくしてしまったが、どこに行ったのか全くわからない。それをわしに探してほしいと。いかにもお前のルーラストーンがどこにあるかわしにかかれば何もかもお見通しじゃ。だがたとえありかが分かったとしても、それを取り戻すためにお前は試練を乗り越えねばならぬようじゃな。さあじっとしていなさい。わしがまじないをかけてやろう。お、お前からルーラストーンを奪い、すべて奪った者は暗闇に潜み、滅多に姿を現さん。じゃがこのまじないをかければわしは、やつはわしの魔法におびき寄せられ、必ず姿を現すはずじゃ。その時こそやつを倒すのだ。さすればすべては動き出すじゃろう。うん、これでよい。刑事、お前にはプディンという子供の知り合いがおるであろう。うん、村にいる子供なのか。では今一度ポクレットの村に戻り、プディンという子供に会うがよい。その子が全ての謎を解く鍵になるだろう。よし、賢者エイドス、今一度プグレットの村に戻るのじゃ。プディンという子供が全ての謎を解く鍵になるであろうと。刑事、お前が迷い込んだ運命は困難なものかもしれん。じゃあこの賢者エイドス、いつでもお前の力になろう。くじけずに進めよと。お、この賢者エイドスはもう刑事の正体が何者か分かってしまったようですね。戻るのか、また来た道を戻るだけなので、ちょっと動画カットしようかな。じゃあちょっとカットしますね。さあ間もなくプクレットの村に帰り着きます。さあ、あれからレベルもね、1個上がった、2個上がったかな。今レベル7ですよ。レベル7ね、結構やっぱりこのエンゼルスライム帽をかぶると経験値3倍なので、本当それは大きいよね、やっぱり。で、何しに、あ、そっか、ピリッポの家へ戻ろうということで、プディンだっけ、あいつに、ピリッポの家、こっちだ。こっち、プディン泣いてる。なんで、ああもう、参ったよ。刑事が出かけてからずっとあの調子なんだ。ちょっと外の空気でも吸ってくる。あとは任せたで、刑事。刑事さん、よかった、無事だったんだね。僕すっごく心配したんだよ。え、賢者エイドスに会ってきたの？
僕が謎を解く鍵になるはずだって言われたの。何のことだろう。分かった。刑事さんはやっぱりあいつと戦ったために、そのために記憶をなくしたんだ。そんな、だって僕なんかのために。うわーって僕が一人で泣いていると、いつも刑事さんが来ていっぱいいっぱい面白いことを見せてくれたよね。でも僕、汚れの谷に出る魔物に、汚れの谷？お父さんとお母さんを殺されてから悲しくて笑えなくて、僕がごめんなさいって謝ったら、刑事さん僕の頭を撫でてこう言ってくれたよね。大丈夫だよ、プディン。村のチャンピオンは村のみんなが笑って暮らせるようにするのが役目。村の仲間から笑顔を奪うやつはチャンピオンの名にかけて、じっちゃんの名にかけてみたいな。それから刑事さんは僕のお父さんとお母さんの仇を討ちに、たった一人で汚れの谷へ。そうか、多分そこで刑事さんはルーラストーンもなくしてしまったんだね。なるほど。僕なんかのためにね、ルーラーストーンが必要なら僕が持ってるのをあげるよ。刑事はルーラーストーンを無理やり押し付けられた。ルーラーストーンは記憶させた場所に一瞬で移動できる魔法の石です。何度使ってもなくなりません。このルーラーストーンにはまだ記憶切る、うん、場所が記憶されていません。移動する場所は教会で記憶させられます。これがあれば汚れの谷に行かなくても大丈夫だよね。仇なんてもういいから、僕なんかのために命を懸けないで。どうせ僕なんか嫌われ者なんだ、村の仲間じゃないんだから僕のことなんかほっといてよ。ふやけるな、ふやける、ふざける。しびれクラゲ先生が今のお前を見たら情けなくて麻痺しちまうぞと。しびれふやけ先生、しびれふやけティーチャーじゃねえ、しびれクラゲ先生だ。ごめんなさい。それはお前は泣き虫でべそかきでぐずりまくりでメソメソしたガキだ。ベイビーだよ、キッズだよ、チャイルドだよ。でもな、泣きたいときは泣いていいんだ。泣いて泣いて泣いて泣くのに飽きたら、俺や刑事や村のみんなが必殺の一発芸でプディン、お前を笑わしてやる。みんなお前のこと心配してるんだぜ。さっきだってな、お前に食べさせてくれって女の子はアクロバットケーキを、やべえ、せっかくのケーキが（笑）ごめんなさい、ピリッポさん、刑事さん、ありがとう。そうか、刑事が村を出る前にやりたいことっていうのは汚れの大ちゃんを倒すことだったのか。汚れの大ちゃん？村のチャンピオンの名にかけてプディンに笑顔を取り戻すために命を張るとはお前らしいや、母。でもやっぱり危ないよ。こいつの頑固さは元相方の俺が保証するで止めたって無駄だ。北の荒れ地、汚れの谷の一番奥に汚れの大蛇はいるんだ。汚れの大ちゃんちゃうやん、汚れの大蛇ね。大蛇はいるんだ。刑事さんのルーラストーンも多分そこに。お願いだよ刑事さん、僕村で待ってるから絶対に生きて帰ってきてね。約束だよ。頑張れ刑事。おっと、汚れの谷に行く前に教会でお前の場所をルーラストーンに記憶させるのを忘れるなよ。了解。ルーラストーン、教会ね。ということで、教会に行けと。はい。教会、こっちか。これ、教会のマークですね。これ教会のマーク、まあ地図でいうところのこれが教会のマークですよ。ここでルーラストーンを書き換えろとはどういうことかというと、このシスター、
この世界では神は常にあなたの行動を見守っておられます。ですので教会で冒険の書に旅の記録をする必要はありません。うん、便利ですが、教会で お祈りをなさいますと、あなたが力尽きた時の復活場所を祈りを捧げた教会に変更することができます。うん、まあ、死んでしまった時にどこで生き返るのかということを決めるのに、お祈りしたところにで生き返りますと。冒険を終えたい時は作戦コマンドの冒険を中断するでいつでも行えますが、危険な場所では少し時間がかかります。さて本日のご用は何でしょうということで、左上に出てますけども、お祈りをするではなくて2番目のルーラーストーン、どのルーラーストーンにこの場所を記憶させますか。はい、この新品の石に記憶させます。そのルーラーストーン記憶場所を新品の石からプグレットの村に変更しますかと。はい、そのルーラーストーンの記憶する場所はプグレット村になりました。他にご用はありますか。ありません。さあどういうことかというと、今道具でルーラーストーン、プクレットの村の石やってますね。これどういうことかというと、要するに何て言えばいいんでしょうね、キメラの翼、ドラクエをやってきた方はキメラの翼とか知ってると思うんですけど、要するにそういうことです。まあ何度も使えるということですよね。キメラの翼は道具で1回だけですけども、このルーラーストーンは何度でも使える。そして他の町に行った時に他の町の教会で書き換えると、そこに書き換わるので上書きできるのでということですよ。でそこにこれルーラーストーン使うと、その町の入り口に一瞬にワープできるというね、素晴らしいもんです。さあ今から出かけないといけないんですけども、その前に薬草とかを買っとこう。毒血草も買っとこうか。薬草は、あ、薬草23個待って、薬草23個、お、23個、そっか、最初から20個ぐらいはもサービスでも持たせてくれてるんだな、これ。さあ早速ですが、この丈夫な枝とか柔らかい枝とかちょっと売りたいと思います。売りに来た。使うもの、丈夫な枝24ゴールド、いいね。次、柔らかい枝12ゴールド、はい、いいね。清めの水10ゴールドで2個売ります。はい、よし。で手持ちが104ゴールドになりましたと。こうやって拾った素材はね、どんどん売って、もう拾っては売って、拾っては売ってみたいにね、最初はしていかないとね。お金がほんと金策大変ですから。毒血草買っとこっか。毒血草をじゃあ5個ぐらい買っとこう。50ゴールドで、で、あとは、魔法の小瓶、MP 回復用のね、魔法の小瓶を1個買っとこう。うん、これでいいや。うん、これでいいや。で、ああ、念のため宿屋にも泊まりたかったけど、まあ、一家薬草があんだけあるからな。よし。で、左上冒険ガイドに出てるように、プクレット地方の汚れの谷の奥へ行こうということで行くんですけど、まあ、今回の動画はここまでにしときますですね。なので次回楽しみにしてください。ではご視聴いただきましてありがとうございました。